こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。またや、日本政府が軍事装備品の輸出を進めているのが分かった。なんとインドネシアだ。インドネシアと聞くとどうしても信用できない感覚がある。そう、韓国と同じような感覚を感じてしまう。二枚舌外交などふらふらとでは、今回輸出計画のある護衛艦を話していきます。2020年11月4日、日本政府がインドネシアに対して最大で8隻規模の水上戦闘艦艇の輸出に向けた協議を行っているとの報道が一部のマスコミによって報じられ、注目を集めている。前月の10月に菅新総理がインドネシアを訪問したが、そこでインドネシアのジョコ大統領との間で、こうした兵器輸出の方向性が双方で合意された上でのことだとも言われてている。その後の11月2日には、日本の岸防衛大臣とインドネシアのプラボー国防大臣がテレビ会議形式で話し合いの場を持ち、ここで今回報道の水上戦闘艦の調達の件が具体化した模様だ。インドネシア海軍は、現行の水上戦闘艦としてコルベットクラスを10隻、フリゲートクラスを8隻保有しているが、この中でまずは40年以上経過しているファタヒラー級コルベット3隻の代替が有力とされる。ただし、今回の報道では、インドネシア側が調達の意向を見せているのは、合計で8隻、金額にしておよそ3000億円に相当するされており、保有する8隻のフリゲートすべてを刷新するものと思われる。一説には、インドネシア側の要望としては、4隻の水上戦闘艦の購入と、それらと同様の艦艇を自国内への技術移転によってさらに4隻建造するものとされ、その総額がおよそ3000億円と考えられる。ただし、インドネシアのプラボボ国防大臣は2020年2月のフランス訪問時に、同国が持つゴーウィンド級コルベット艦を調達する意向も見せており、これが競合となることは、まず、間違いがない。ゴーウィンド級は、フランスの軍事企業大手ナバルグループが手掛けている艦艇であり、1000の2500の3100の3種類があるが、今回の対象は、2500と呼ばれているコルベット艦だとみられ、ゴーウィンド級2500コルベット艦は、基準排水量が2700トン。最大速力28ノットで、兵装としては、57mm または76mm の単装砲、VLS を、8機から16機、艦対艦ミサイル発射機や魚雷発射艦を搭載可能だ。近年の艦艇の例に漏れず、ゴーウィンド級2500コルベット艦も艦尾には飛行甲板を有しており、有人無人問わずヘリコプター運用を行うことが可能な艦艇となっている。また、今回の案件にはイタリアの参画もささやかれており、おそらくこちらはコルベット艦で、イラク、リビア、エクアドルなどへの輸出実績を持つフィンカンティエリ社だろうと見込まれる。こうしたフランスのナバルグループやイ
イタリアのフィンカンティエリと。互いして日本側も提案を行うと思われるが、海上自衛隊の場合、水上戦闘艦といえば護衛艦と総称されどのクラスが対象か分かりがたい。その中で日本の提案艦として有力なのが3900トン型護衛艦であり、通称 30FFM と呼称される同艦は2022年の収益を目指して今まさに建造が進められている最中の多目的な新型艦艇だ。3900トン型護衛艦はその名の通り、基準排水量が3900トン、満載排水量が5500トン、全長 132.5メートル、全幅 16.3メートルであり、強敵にはフリゲート艦に分類される艦用だと言える。海上自衛隊ではこの3900トン型護衛艦を総数で22隻建造する方針を打ち出しており、従来型のマヤ型イージス艦や朝日型のいわゆるミニイージス艦と異なり、尖閣諸島などの島嶼防衛の用と位置づけている。フランスのゴーフウィンド級2500コルベット艦はアラブ首長国連邦への輸出実績があり、この時の1隻あたりの単価は約460億円で、海上自衛隊の3900トン型護衛艦の建造費約500億円と近いようにも見える。しかし、海上自衛隊の3900トン型護衛艦のこの建造費は、純粋に船体だけとも言われ、水上戦闘艦としての能力を決する兵装にまつわる費用は、この中に含まれていないため、価格差は少なくない。そもそも仮に3900トン型護衛1隻が兵装を含めて1隻500億円で引き渡せるとしても、これを8隻と考えた場合にはそれだけで約4000億円となり、インドネシアの予算額を大幅に超過している。最も懸念されるのが、現行のインドネシア海軍では主要な戦闘管理システムにフランスタレス社製のシステムを採用している点で、このハードルをクリアすることはかなり困難だと言わざるを得ない。してみると、やはりインドネシアの本命は既存の兵器システムとの親和性に問題のないであろう、フランスゴーウィンド級2500コルベット艦ではないかとの結論に達する。さらに言えば、インドネシアは韓国との戦闘機開発や潜水艦調達に関してもかなり一方的にその内容を防具にする動きを見せていることもあり、そうした点の懸念も拭えない気がしてしまう。個人的には眉唾な兵器輸出に踊らされるよりは、3900トン型護衛艦の海上自衛隊での収益を無事に行うことの方が優先度が高いように思われてならない。